はい、まず、群馬さんもですね、こういう不安定で、そして不安がある中、まずは来てくださってですね、試合を開催するということを、僕ら決断させていただいて、まあ、まずできたということに感謝しようということで始まった試合でした。あとはやはりチームメートを、今失って、非常に苦しいですけど、そういう時こそですね、やはり進化が問われるというところで、本当にこう選手からですね、自分たちここから変えていかなければというところが出てたので、非常に入りとしては素晴らしい前半をまず終えて、まあ、群馬さん非常に力があって33連勝中でしたので、必ず逆転もしくは、まあ、追いかけてくる場面でも、前回の節でもそうですけど、あるっていうのは分かってたので、そこからですね、まあ、勝負だって言ったんですけど、まあ、選手本当に、まあ、僕はもうほとんど何もせず選手が中で、どんどん解決してくれたので、まあ、それを後押ししただけだったので、まあ、本当に選手の戦いには本当に感動しましたし、これが本当にスポーツ、バスケットの力をですね、僕らがやり続けるというところ、の意味だったと思います。こういうメッセージをですね、今後のシーズンもですね、続けていって、本当に僕らの優勝への道のまた第一歩スタートするような勝利だったと思います。まず桶谷と一緒に作ってきたチームですし、まあ、本当桶谷が大切にしてきたチームをですね、どうにかつなげたいという思いがありました。助けたいという気持ちがありましたし、まあ、落合もいなかったということで、まあ、2人を助けたいという気持ちでした。まあ、選手たちは非常にこう練習からですね、自分たちから、主導してくれたので、まあ、私は特に何もすることなくですね、声をかけてあげるっていうだけをしていこうというところは、もちろん不慣れなことであったりとか、なかなか機会がないので、そういった意味では難しいことはあったと思いますけど、選手がそれに応えてくれたので本当に良かったです。